が始まりました。今日はですね、リレオフライフ福島がスタートする日なんですね。どんな今、様子かいろいろお電話でお伺いをしていたんですけれども、福島初開催ということで、とても今お忙しい状況というふうにお電話でお聞きしました。であいにくなんですけれども、スタートのタイミングの時にすべてのスタッフの方が出払っていらっしゃって、お忙しということで電話の方の対応は無理ということになってしまったので、ライブの中継というのが残念なんですけれどもできないという、そういう結果になりました。で、今リレーフォーライフ福島の、ホームページをちょっと見ながら皆さんとスタートの応援をしていければなというふうに思っています。9月4日今日ですね、13時から、福島県立医科大学陸上競技場というようなところで、雨天決行でやりますよという形です。幸い天気には恵まれたようですね。で、もうカウントダウンということで、あと40分ほどで、セレモニースタートというふうな予定になっております。さあ、皆さんのところの、声が届かないのが残念なんですけれども、実行委員の松野さんから、残念なんですけどということで、お話を伺いました。さあそこでですね、今日は少し、趣向を変えてですね、実際に、リレーフォーライフに参加されている方の、気持ちといったようなものを、これは海外でまとめたビデオがあるんですけれども、そちらの方をこうちょっとご覧になっていただきながら、リレーフォーライフって何だろうって、なんでリレーフォーライフに参加するんだろうな、ね、参加したらどんなふうなことが起きるんだろうというようなことを一緒に考えてみていただけるような、そんな VTR になっています。それでは、ご覧ください。I could have easily passed as ill as I was with this disease, but I did not. And because I didn't, then I want to make my life worthwhile. And this is one of the main reasons why I got involved with Relay for Life. You feel so helpless when cancer hits that the relay gives you a reason or some hope that we're going to make a difference, that we're going to find the cure, we're going to find the answers.When they tell you join, you think you're going to just get money for an organization, and that's what you think it's all about. But no, it's more than that. It's a school. It's a university. It is a total experience. It makes us all feel full of hope. We walk onto the campus, the great big school campus, and there's so many people that all care.That are all fighting for the same cause, that have all lost people they loved or seen people battle cancer. And we don't feel alone. It's happy moments, it's sad moments, and nobody out there is really caring about anything else, really, but what's going on right there at the track. Being here teaches my children that we, the healthy, have a responsibility to help heal the sick.The Survivor Lab to me is really important just because it's an honor to me. Like to be out there with like fellow cancer survivors or fellow cancer patients, that to me, that's a real honor. First Survivor Lab that I went on was very emotional. I cried most of the way around it. I did not expect it to be that emotional, but it was.I think part of the reason was because people were cheering and clapping for us. It just lifted our spirits immediately. And we ran into a bunch of people we knew, friends of ours, that we did not realize were going through the same thing. Here, out of an illness that can affect so many, is bringing all of us together. Mm-hmm. And through that,You draw strength from each other.
I think that Relay is a magnet because people feel like they're able to help each other. And we're all humans and we're in this life together. It's 24 hours of your life. You take it out for a moment. You stop everything you're doing. You stop thinking about the things you think you're going to have fun with. And you start learning something else about fun, about happiness, about being together that is just incredible. ホワイリレー、ウィリレーですね、僕たちはなんでリレーに参加してるんだろう、そういう、番組でした。深い思いがあって、がんになったから、もしくはがんで、親しい人を見送ったから、感じることができる、そういう気持ちを共有できる仲間と集う、なんか素敵な時間だと思うんですね。リレーフォーライフ、今福島では、これからいや まさにいよいよスタートが切られようとしています。最初に、サバイバーズラップが行われるでしょう。で、実際に、今福島の模様は見ることができないんですけれども、広島で行われたリレーフォーライフの模様というのを少し一緒に見ていただこうかなと思います。それでは広島の、模様を見てもらいましょうか。音が来ませんね。ちょっと音を調整します。サバイバーを先頭に命をつなぐリレーフォーライフが広島で開催されました。今や男性の2人に1人が癌になる時代です。旅立った人への祈りを込め、戦後の広島に夢と希望を与えてくれた愛する旧広島市民球場でチャリティーイベントの始まりです。ただいまよりリレーフォーライフジャパン2009 in 広島を開催いたします。リレーフォーライフは僕は元気になった人、がんを克服して元気になった人にどんどん会いに行ったんです。失礼しました。入院中で抗がん剤治療で全部怪我ない時でですね、外泊許可が出るとがんを治した人に会いに行きました。そしたら本当にやっぱり元気をくれました。だから本当にこう準備ができたら治ったらじゃなくて、まずは動くっていうことをですね、実践して、後から健康とか元気っていうのが、ついてきたんだなって僕は、自分の中で思います。奥様を乳がんでね亡くされたっていう方からメールをいただきまして、で何かね奥さんが生きた証を残したいんだという、メッセージをいただいたんですね。いつか必ず会おうこの場所で、乾杯をしよう朝まで、話聞かせてよ奇跡を信じて、たくましき人。
まあ、まだまだ自分の中では解決できないことはあるけど、あまりに大きすぎてこう死のことを話し合う機会がなかったから、いっぱい書きたいんだけど、でも最終的にはルミナリエではホープと描かれた明かりが希望の光として心を温めてくれます。ガンで旅立った方々の鎮魂の灯火として、そして今ガンと戦っている方々には道しるべの明かり。時には思い悩み眠れない夜もあるかもしれません。24時間たくさんの友人ががんと向き合い戦い続けているのです。命のリレーは真夜中になっても確実に受け継がれていきます。私が後に残ったっていうか、その2回のがんを経験したけれども、それが早期だったっていうのは、今はまだしっかり生きて夫をちゃんと見送ってから来いっていうことだったんだなっていうふうに納得しました。夫がまあ亡くなったことで、かえって私の場合にはたくさんの人と知り合ったり、夫がそういうものを自分の死と引き換えにね、私にくれたっていうか、遺産として残してくれたんだなっていうのがすごくありがたいと思ってます。ですから、まあ、それをただ私がもらうばかりじゃなくって、これから少しでもどなたかに返していけたらいいなと思ってます。昨日の夜、お父さんここにルミナリエ見に降りてきたと思います。はい。君がどんなに追い込まれても、君がどんなに切なく打っても、命投げ出さないで、もしもやりきれなくなったら懐に手を入れてごらん、その鼓動が君の命だよ、その鼓動は幾百万年の間、多くの鼓動のリレーで
は癌になっても普通の生活ができる社会を目指します。私たちは身近な地域で癌の治療ができるように地域医療の充実を望みます。癌による死亡率低下のため癌の早期発見早期治療の啓発のための活動を続けます。ジレーゴーライブジャパン2009 in 広島副実行委員長中川君。ご覧いただいたのは、2009年の広島で、行われたリレーフォーライフ、この時も広島は1回目だったんですねの開催の模様をお届けしました。残念ながら福島の方の、模様というのは、自己委員会の方のちょっと手が足りないよということで電話での中継が叶いませんでした。で楽しみにされてたちょっと入院中の S ちゃんごめんなさい。福島の模様は残念ながら今届けることができません。で少しホームページの方をこう眺めながら福島の模様というのをこう一緒に感じてみたいなと思うんですけれども、バックにですね、やはりそのがんをこう経験された方ならではのその命の大切さであるとか人とのつながりを大切にするそういうような感性を研ぎ澄まされた、歌手のキキさんという方のコンサートの模様を聞きながら映像ではホームページをこう拝見していこうかなと思います。さあ元気がいいですよ。はい、リレーフォーライフ福島のホームページになりますね。がんと向き合う24時間チャリティーイベント、これリレーフォーライフの理念でもあるわけです。で少し、遡った形で、対がん協会、これリレーフォーライフの、いわゆる主催団体の意味もあるんですけれども日本でリレーフォーライフを、総括している団体なんですね。でチャリティーで集まった募金をいろいろなそのがんの啓発活動それからがんの早期発見のための活動といういろいろなためになる活動をこうしてくださっているそういう団体です。でここがリレーフォーライフ、今これ写真がね、フラッシュで見えてますけどあれ広島の写真でしたね。さあそこで、今どんなところでもってリレーフォーライフが行われているのかということですね。8月の28、29、室蘭でありました。実は一番最初にあったのが沖縄でしたね。沖縄は3月の13日もう今年の春行われました、沖縄です。そして、北海道8月28、29がありました。それから宮城、28、29同じ日ですね。スタートが室蘭が、12時からそれから宮城が午後3時からスタートというような形でスタートしました。そして今、9月の4日福島、今まさにこれからスタートを切ろうとしているサバイバーズラップのスタートを切ろうとしているそういうのが今宮城になっています。ご覧のようにこう全国各地で行われますね。千葉では9月18日19日それから神奈川も18、19ですね。それから広島も、愛知も18、19広島も広島は1日遅れ19、20の開催になりますね。こういうような形 で愛媛に行って19月のあこれは10日ですね失礼しました。それから10月の2、3が、高知になります。で福岡も、9月の18、19ということでこの9月は、リレーフォーライフ月間といってもおかしくないぐらいに毎週どこかで、それも同じ日にあちこちで、開催されているというそういう状態にいよいよなってきました。さあ、リレーフォーライフの紹介のムービー
というのもこうあるんですね。少しこっちの方も、見てみましょうか。バックグラウンドにそうか音楽があるんだな、一回こちらの方は、後回しにしましょう。はい、それでですね、各地での要するに運営にあたってですとか開催の実行委員会の概要っていうようなところもあまり普段は目に触れることがないと思いますので、さらってみたいと思います。リレーフォーライフというのはボランティア精神によって支えられています、ね、この放送も完全ボランティアで行われてますよ。それから開催地の実行委員をこう募集するんですね。つまり、リレーフォーライフというのは対岸協会が全部を作って行うというそういうイベントではなくて、各地各地での実行委員が手作りで作っていくそういうイベントなんです。ですから、各地のリレーフォーライフというのはそれぞれに違ったあの個性があふれていて、とってもあのあちこち回ると違いがあって素敵なんですね。で、実行委員の仕事っていうのは、大会の実行委員長という方、それから会計責任者というのがあの置かれる形になります。で、企画運営収支の責任をすべてこちらの実行委員で持つことになります。そしてスタッフボランティアへ呼びかけして宣伝など開催へ向けた準備の前線に立つという形ですね。本当にあの率先してこう動かれるそういう形になります。そして対岸協会はその活動をサポートしますよということで全体のルール化をしてくださってますね。そして広報啓発、この要するに、催しの理念 PR 方法寄付の使い方などを広く知らしめていただいてますね。そしてアメリカ対岸協会と連携し、それから講習用の資料を用意する、それから運営実施に関するアドバイス、それから中心になるスタッフへのトレーニングというようなことを対岸協会ではやってくれてます。さあ、各地でやるリレーフォーライフのところの中で、リレーフォーライフっていうのがじゃあ一体何なのか、先ほどなぜ私たちはリレーに参加するかというビデオを見ていただきましたけれども、対岸協会のところのホームページではこういうふうに書いてあります。がん患者支援への意識向上を目指してということですね。それからがんに対する社会の認識を変えていくというふうに書かれています。そして命のリレー24時間ウォークというそういう理念がこうあるんですけれども、なぜまあ24時間か、まあ、実際24時間ということよりも夜を超えるということに意味があるそうです。ですからその夜を迎え朝を迎えというその時の流れを、参加者の皆さんと共有するということに、非常に意味を持ってまして、でその朝夜が明けていく時の、うっすらと空が、染まっていくあの時の色、あの紫の色がリレーフォーライフの、 あの紫のシンボルカラーになっているというふうに言われていますね。そして、会場ではあのリレーのウォーク、そしてルミナリエというあのイベントがあります。あの日本でいうと灯籠流しというような形で、行かれた方へ の、 あの冥福を祈る一つの行事がありますけれども、まあ、これはあのリレーフォーライフアメリカが発祥のイベントになりますので、ルミナリエという形でキャンドルを灯し、がんで亡くなった人たちを偲び、またがんと戦っている人たちへの思いをあのキャンドルへ託して祈りを捧げる、そういうあの時間をちょうど夜暗くなった時に行う、だいたい6時とか7時ぐらいですね、今の時間ですとに行われます。そしてステージで、様々なあのイベントで、来場された方をこう楽しませていただけるように、これもボランティアの方が、写真ではなフラダンスをされてますね。それから啓発テントと言われるところで、いろいろなそのがんの早期発見治療健康に関する情報などをこう楽しく学べるような工夫をしたそういう啓発活動がされています。写真ではあの紙芝居をこう、ね、やってますけれども、その紙芝居で、心に残る、自分の今の生き方に対する提案みたいなものを受け取れたらいいかなというようなあの思考を凝らしてやっております。さあ、この
リレーフォーライフ自体というのは誰がやるのかって言ってもこれはもうみんながやるイベントなんですね。でみんなで作るリレーフォーライフということで、誰かがやってくれる、行政がやってくれる、どこかの組織がやってくれるのを受け身でいるというものではなくて、実際にがんを患った人たち、がんの患者さん、患者会の方々、それからがんに立ち向かっている医療関係の方、そしてそれを支えている家族の方たち、すべてその生活に根ざした地域活動をチームとしてやっていく、そういうような活動なんですね。で、歩きながらみんなでそれを感じ取れる時間を持とうということで、みんなで歩きながら読むことができるメッセージボードというのがリレーウォーク中いろいろな形で目に触れると思います。で、全国の実行委員会に寄せられた啓発の応援メッセージが300種類以上の言葉があって、一つ一つの要素を自分たちの手で作っていく、これがまあリレーフォーライフの素晴らしいところだと思います。そして、まあ、参加して楽しみなのがご当地のチャリティーグッズということになりますね。全国共通のリストバンドバンナナっていうのが、全ての開催地で同じものがあるんですけれども、参加した場所開催地ごとに違うご当地グッズというのもね、とっても参加する楽しみな要素になってきて、記念としていろいろコレクションされている方ももうすでにいらっしゃるんじゃないでしょうか。T シャツであるとか帽子であるとか、さまざまなものがありますね。缶バッジなのかなんかも結構いろんな種類、いろんな地域で、出されてたりしています。そしていろいろな印刷物やインターネットで見ることのできるそのキャラクターというのもご当地キャラクターがあります。で、僕が応援しているところの広島なんですけれども、ひろちゃんっていうのとしまちゃんっていう可愛らしいキャラクターで、2人合わせて広島大みたいな、そんなダジャレをやってるんですけれども、この、キャラクターたちがみんなに、メッセージを伝える、役割をこう果たしてくれています。そして実行委員からのメッセージということで、笑顔をつないだ命のリレーだということで、大分の、坂下さんが寄稿されています。それからがんへの意識の変化を実感しましたという形で、静岡の松田さんが寄稿されています。そして横浜で、開催された三浦さん、これはリレーフォーライフの本当に草分け的なところの開催から関わっていらっしゃる方なんですけれども、リレーフォーライフとの出会いという形で第1回のがん患者大集会の中でアメリカの枠組みを紹介した、それをぜひ日本でやろうよというような形で、肺がんを患っていらっしゃるんですけれども、彼が精力的に活動をこう広げて、リレーフォーライフという形の第1回にこぎつけたというふうにも聞いています。そして2007年2008年横浜の実行委員長をこう務めてきてらっしゃいますね。実行委員にこうなるっていうのもとても実はやりがいがあって楽しい仕事だと思うんですよ。さあ、それから、参加するにはというような形で、日にちのカレンダーもこう載っています。沖縄もすでにね3月に行われました。それから茨城のつくば、これは私も行ってきましたけれども、つくばの中央公園の芝生広場っていうところをこう回るような形で、5月の22、23という形でやりました。そして、この間、北海道では2回やったんですね。北海道の医療大学グラウンドということで、東別というところで行われます。8月の7、8です。それから、道の駅、三田良室蘭というところでもって8月の28、29に行われました。それから宮城、富山町の役場前特設会場、これは富山町の役場というのはとても緑の広い場所にありまして、駐車場のところが非常にグリーンベルトがあって、きれいな広場になってるんですね。でそこをこう利用させていただいて、役場の前を本当に使って、で一周320メートルというコースをこう作ることができまして、本当に皆さんが町の皆さんが参加しやすい、村の皆さんが参加しやすい形で役場のところでの特設広場を使いました。そして、
今まさにこれからスタートする福島は医科大学の陸上競技場という形でグラウンドでやるんですね。思い返せばあのリレーフォーライフの一番最初も、お医者さん、アメリカのお医者さんが、自分の大学のグラウンドでもって、始めたということですから、非常に医科大のところのグラウンドというのには縁があるんでしょうね。そして、9月11日埼玉、これから11、12日はあの埼玉で、農業者トレーニングセンター緑の広場というところで行われます。そして同じ日に、静岡御殿場陸上競技場で、次に同じ日です、芦屋、兵庫の芦屋で、芦屋市川西運動場ですね、はい。そして、その翌週18日19日、ここはたくさんあります、千葉、これ初開催になります、八千代市総合運動場の、多目的運動広場、千葉初開催になります、8月18、19です。そして、川越、埼玉川越の水上公園、こちらも18、19日。そして愛知、これもまた初開催になります、岡崎中央総合公園ですね、これはあの中部のリレーフォーライフ実行委員会の方たちが活躍されています。去年はあの岐阜で開催をしていたあのメンバーたちが頑張ってくれていますね、はい。そして同じ18、19日が、福岡でもあります、海の中道海浜公園、光と風の広場って素敵なあの広場ですね、こちらの方で、18、19日静岡で行われます、福岡で行われます、失礼しました。そして、関東地方、日産フィールド小机、横浜、新横浜ですね、で行われます、18、19日です。そして、私もあの24時間中継参加します、広島。広島は1日遅れ、19日、20日の旗日ですね、に行われます。広島は広島女学院中学高等学校グラウンドという形で、カトリック系の、学校なんですけれども、女子校で、女子中学校高校のところのグラウンドを使って、開催します。さあ、それから翌週、高知に行きます。高知、中心部城西公園というところが10月の2日3日に行われます。そして愛媛、これ初開催になります、松山市、これ市場公園なんですかね、堀之内地区ふれあい交流広場というところで10月の9日10日行われます。そして同じ9日10日なんですけれども、徳島、小松島潮風公園というところでも行われます。そして大分スポーツ公園の大芝生広場、これも10月の9日10日です。そして今年の最後、東京が初めて開催になります。東京都立の潮風公園、10月9日10日の開催ということで、この1ヶ月ちょっとにわたってというのは、ほぼ毎週じゃ完全に毎週ですね。で、しかも同じ土日にあちこちである、うわこれじゃあ全部に参加するってことはもう無理になっちゃったねっていうぐらいに、本当に同時開催がこうたくさん楽しめるようにリレーフォアライフもなってきました。始めた時には年に数箇所の開催で、本当に期間も空いていたんですけれども、このように本当に毎週あちこちでやれるようになってきたっていうのが、ここたった数年の間で伸びてきたもんですから、これは各地の本当に実行委員会の、努力の賜物だと思いますよ、ご苦労様です。さあ、本当にいよいよこれから福島スタートの時間に近づいてきましたね。さあ、これ参加形態のところも少しお話ししておきましょう。リレーフォーライフは個人、チーム、それからスタッフ、実行委員ですね、として当日ボランティアとして寄付金 の参加、どんな形態でも歓迎しますという形なんです。ですから行かれないんだけど寄付だけしたいなっていう方も大歓迎ですよということです。で、詳しくは開催地のホームページをご覧になるか、対岸協会のリレーフォーライフ係にお問い合わせくださいということです。
で産科の形態は本当にどんな形でもできます。病院に関わっているところの、あのがん友のチームだよっていう方もいらっしゃいました。それから、ネットワーク、あのリレーフォーライフのことをお話ししていたブログを通じた、インターネットでできた、友達、ミクシーという SNS のサイトの中で、リレーフォーライフのこと、そしてからがんのことをこう共有しながら、あの一緒にチームを作ろうって言って参加された人たちもいらっしゃいました。もちろん近所の方もいらっしゃるでしょうし、がんの患者会の方たくさんいらっしゃいます。いろいろな形での参加ができるということで、また新たなチームとの関わりを持つこともできる、とても楽しい、期間だと思います。それから、参加残念ながら、できない、当日参加できないよという方でもルミナリエに参加することができます。開催地で参加できない方というのもルミナリエに、自分のメッセージを書いたルミナリエの、ろうそくを立てる周りの紙にですね、メッセージを書くことができるんですけれども、その灯籠のような形でメッセージを書いて、いただいて、その中で、自分の思いを伝える、そういう形が取ることができますよということです。今どんな風になってるかっていうのをもうちょっとこれアップにしてみましょうかね。こんな感じですよってね、素敵ですね。この本当にルミナリエは見応えがあります。で僕もそのルミナリエがもう実は大好きでですね、ルミナリエが大好きって言っちゃちょっと不謹慎なんですけれども、本当に感動するんですよ。夜だんだんと暗くなってきて、ルミナリエに火が灯っていくと、その明かりがぽーっと会場をこう包んでくれるような、密集めるような、そういうような風情があって、で一つ一つの、メッセージを読みながら歩いていくと本当に胸が熱くなる、そんな思いがして感動します。で、近くに開催地がない方、開催地実行委員を募集してますよというような方があります。それから実際に開催地がないんだったら自分たちの地元でオラが町でやってやろうっていう、そういう息のある方も、大歓迎です。ぜひリレーフォーライフの仲間が広がっていったらいいなというふうに思ってます。さあどんなふうに、今、なっているのかがちょっとね、見れないのがとっても残念なんですけれども、今まさに、福島スタートになります。はい、さあ、私たちはこれで、番組の方を一回終了しようと思います。リレーフォーライフ福島の参加の皆さんには本当に頑張れ、応援をしますという形でエールを送りたいと思います。で福島の応援をこうしながら、ゴスペルのライブ、キキさんのライブをこう少し楽しんでいきたいと思います。それではどうぞ。このコンサートも実はピンクリボンを応援するという形で北海道で行われたコンサートなんですね。でゴスペル の聖歌隊の皆さんがみんなピンク の垂れ幕というんですか、お召し物を着て、そのピンクリボンを応援するという意思をこう示されています。
それではそろそろこの放送の方は、終わりになっていきます、福島の方の、スタート、これから、影ならが応援しております。今日1日、明日まで24時間、本当に実りの多い、リレーフォーライフの時間を過ごしていただけたらと思います。さあ、これから僕たちは、気持ちの上で、福島の人たちをこう応援しながら、番組を終わっていきたいと思います。それではさようなら。